はい、占い基礎講座その84でございます、はい。4月も折り返しまして16日と、半ば過ぎました。はい、はい、で、ね、駅の顔シリーズやってますが、はい、先週2パターンやって、うん、昨日3パターンやって、うん、まあ5つやりましたと、はい、ですからあと3つ残ってると、はいはい、でもこれですね、気持ち悪いからやっちゃいましょう、ね、ということで、8パターンの、最後の3つなんですけれども、はい、で例えばこの一番端、左端ですか、うん、これは下から陽陰陰という形になっておりますから、はい、で昨日も言いましたけど、あの正解1個じゃないんで、うん、こういう風に見ることもできる、こういう風に見ることもできるっていろいろあるんですよ、うん、でどうでしょう長谷川さん、こういう陽陰陰の顔って。わかりました。これはもうまあだから三角形ですよね。あ、上を要するに小さいと大きいというふうに見たという、ね。見て、はい、だからスライムみたいな形。スライムみたいな形。だからスライムね、 あるじゃないですか、その三角形みたいな。はいはいはい、あの煙に出てくるやつね。そうそうそう。はいはい、そのなんかイメージ。はいはいはい。そうですね。まあ、こういう感じ、そうですね、上小さい小さい、下ばっかりでかいと、はい、そうするとあのスライムみたいにこうなんていうかな、三角形になってるというよりはね、うん、これはあれですよ、ダヨンのおじさんみたいにですね、ダヨンのおじさん口のとこだけでかい、あ、口がでかいね、そうだってこう3つあってずっとこうなんだろう、なだらかに大きくなってるんじゃなくて、ここまでちっちゃくて下だけボッコンってなってる、あ、そっか、お化けの九太郎だ、九太郎は心幅は同じだよって、ね、まあ、そっか、もっと狭いのか、いやだからダヨンのおじさんだよって言ってるじゃないかよ赤塚不二夫の、はい、そうですね、はい、ではこれは、ね、それがちょうど逆になった形です、うん、逆三角形だ、おでこがでかい人、広い人、そうです、そうです、そうです、これは大正解、大正解、やっぱりね、うん、一番上が陽になってる時は大体おでこに特徴のあることが多くて、うん、割と額が広かったりとかですね、でしていて、で下は割とこうほっそりした形になっております、デコッパチどうですか、まあそうですね、デコッパチになってくるともうちょっとこの上2つもようようになるとグンってこうおでこなった感じになるけどもこれあの前に張り出すっていうよりは、うん、上にこう額が広がってる感じなわけですよ、うん、だから額が広いと、なんだっけ、侵食されてってるわけですよ、はいはい、だからね、どこまでがおでこかなんだよ、だからおでこじゃないっていう説明もある、いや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 、あ、でもね、どこまでおでこかって分かる方法って、うん、あのこうなんだろう、眉をグッてこう上に吊り上げるじゃないですか、はいはい、そうするとこの額に横じわが入るんですよ、で横じわがたくさんできるやつの一番上で、うん、あるとこから先にはそのひあのシワが寄らないところがあるの、でそのシワが顔の境目なの、そこからもう先は頭って、頭なの、じゃあそこに毛がなければもうその侵食が進んでるっていうのが分かるところですね、これね、あの占い上ではなくて真面目に顔の筋肉のお話であって、あの顔の筋肉っていうのは額のそのしわ寄るところまでが顔の筋肉で、そこから上はそのおでこで、あの頭の皮膚なんですよ、別物になるわけで、それはしわが寄るかどうかで区別できるんですね、もう分かりますか皆さん、はい、うんちくですがで、ね、はい、3つ目最後、はい、これまずちょっと難しいというか、そうですね、下が、うん、まあ大小ばっかりじゃなくて他に使ってみてもいいかもしれないけれども、明るい暗いで、明るい暗いだと上だけ暗くてだんだん明るいみたいな感じになりますよね、うん、あるいは、他にも硬い柔らかいだったりとか、じゃあ柔らかい、うん、頭柔らかくて下硬い、もう難しいですね、難しいですね、これはいろんなパターンが考えられる、でも鼻と口がでかくて、うん、目が小さい、そうですね、おでこが、うん、上にあんまりこう特徴がなくて下にぐんぐんと詰まったような感じで、はい、特にこの場合はね、ちょっと別の理由からもあるんですが、ね、すごく口に特徴のある人が多いです、うん、まあ、下がこう充実してるということもあるんだけど、はい、それ以外にこの液の毛全体が口を表す毛なんですよ、うん、だから口まあでかかったりとかよく喋るとか口を動かすとか、口に特徴、口に特徴のある人が大体ダの毛でよく現れてきたりするんです、喋る仕事とか、あ、もちろんそうです、こう生年月日をはっきり分けるようなやり方もあるんだけども、うん、私なんかダダもん、ああ、もう先生はもう喋るの天職だもん、そうですよね、もうね、喋り倒しますよ、本当にあ、はい、という
ということで、これで8つ全部できました、はい、なるほど。で、答えはまだまだ無限にありますので、はい、皆さんこういうのどうだみたいなのあったらぜひぜひ送ってきてください。ああなるほどね、それを答えする、そう、合ってるとか間違ってるとか言いますので、ああ面白い、そういうふうに一方通行ではなくてですね、はい、やりたいと思いますのでぜひ、はい、よろしくお願いします。